こんにちは、整理収納アドバイザーの梶ヶ谷陽子です。今日はちょっとラベルを作る必要が出てきたので、ラベル作りの動画を撮ろうと思っています。少しでも楽しいなとか参考になるなって思っていただけたら嬉しいです。今日作るのは洗面所で使っている洗剤類のラベルです。今までですね、我が家ではサラサデザインさんのボトルをいろいろ使わせていただいておりまして、こういうやつですね、使っていたんですが、今真ん中にラベルがこれ貼ってないんですけど、なぜかというと洗剤がビチャーとこぼれてしまったらラベルの印刷が全部剥げてしまい、取らざるを得なくなってしまったんですね。で、1枚だけラベルが違うっていうのは、なんか見るたびにちょっと落ち込んだりとか、ちょっとモチベーションが下がるので、それだったら、心機一転ラベル全部作り直そうと思って、今日はラベルを作り直そうと思います。で、ちょっと先にお伝えしたいんですけど、今日私手袋をしております。なぜかというとですね、ちょっとなんかこう最近乾燥で、私アトピー持ちなんですけど、なんかすごい手がひどいことになってしまって、お見苦しいと思うので、ちょっとこんな風に手袋したまま登場させていただきます。今日使うのは私が愛用しているこちらのガーリーテプラです。で、私は初代のガーリーテプラも持っていて、ずっと愛用していたんですね。で、愛用していることをブログとか書籍で発信していたら、なんとそのガーリーテプラを発売しているキングジムさんからお声掛けをいただきまして、この新作のガーリーテプラが発表となった時はですね、メディア向けのガーリーテプラ発表会にゲストとして呼ばれまして、ちょっとトークショーをさせていただいたりという経験があります。本当に初代のガーリーテプラも今回のこの新しいガーリーテプラも私は本当に気に入っていて、これがなかったらお家の中絶対に片付かないって言い切れるぐらいすごく頼っているものだったりします。で、今回は初代の方ではなくて、この次に出たガーリーテプラの方を使ってラベルを作っていきたいと思います。よくこのラベルどうやって使うんですかっていうのをインスタのコメントでいただいたりだとか、お問い合わせでいただいたりとかっていうことが今までもあったんですが、そのコメントではお返事してましたけど、今日は動画で見ていただけたらなというふうに思います。それでは作っていきたいと思います。まず開けるとこんな感じですね。今あれですよね、ガーリーテプラ、今ここがピンクのものじゃないのも出ましたよね。すごい素敵で、おーいいなーなんて思いながら見ていましたけど、私はこれを愛用しています。で、キングジムさんでもそうですし、他のメーカーさんでもそうですけど、今携帯でパパパーっと作って連動してピーって出てくるものとかもあるじゃないですか。でも私はなんかそっち派ではなくて、こうポチポチ押すのがすごい好きで、子供たちとこう一緒にね押してこれで作るのが好きなので、未だにそういう、なんだろうな、こっち派ですねそれではまず電源を入れます。電源を入れていきます。ちょっと一回作ったのがあるので、一回消して全部 見ていきいただきたいなというふうに思います。今日私が使うのは、18ミリの透明のマットテープを使います。ですね、私がいつもラベルを作るときに気をつけているのは、このボトルとか収納用品との相性っていうのを考えて、テープの種類を選ぶようにしています。キングジムさん、本当にたくさんのテープが出ていて、光沢があるものだとか、高級紙みたいなラベルがあったりだとか、あとはマットタイプといって光沢がないものがあったりするんですけど、やっぱり、今日使うこのボトルというのは光沢がないボトルなので、光沢のないマットタイプの、
ラベルを使うとすごく相性がいいんですね。なので今日は光沢なしの、マットタイプ透明18ミリというのを使います。で、18ミリ私の家ではすごい多用してるんですけど、その理由というのがすごいデザインをいろいろ組むときに18ミリだとそれが組みやすいので、そういう風にしています。それでは早速作っていきます。まず、今日は洗濯洗剤のラベルを作るので、今日私が考えているデザインというのがまず、英語にしますね。大文字にして L と入れます。で、L と入れたらシフトを押しながら開業を押します。そうすると1っていうのが2つ並びますよね。で、新たにできた1というところに、最初だけ大文字にして次小文字にして、そしたらここで、この、マークを押しまして、記号を選びます。で、編集というのも選んで空白を入れたいんですけど、初代のガーリーデブラさんはこの左側の全角の空白しかなかったんですね。でもこの新しいガーリーデブラでは半角の空白があるので、そちらを選んで、空白入れます。そしたらまた大文字にしまして、今度は D 入れて、また小文字にして洗剤っていうのをね、と入れます。そして今度はシフトを押さないまま開業を押します。そうすると2段目ができるので、ここに今度は日本語で洗濯、漢字にして洗剤って入れます。はい。で、今見えますかね、こういうここがあのこうなるよっていうやつなんですけど、今ねこんな形になっています。で、ここからいろいろいじっていきます。まずフォントを変えます。今はベーシックのフォントになってるんですけど、私はこの初代の時にはなかった、文字のスリムっていうのがすごい好きで、スリムを選びます。スリムを選びます。で、そしたらですね、大きさを今度は調整します。一番上にカーソルを合わせます。で、一番最初に文字を入れた後にシフトを押しながら開業したじゃないですか。そうすることでこの1行目2行目3行目って分けて大きさ考えれるんですね。まず一番最初の文字は特大にします。大きくします。 L、 ランドリーの L を大きくします。そして2行目3行目は、サイズを選べるようになっているので、中文字中文字にするのか、中文字小文字にするのか、小文字中文字にするのかっていうふうに、選べるんですけど、私は英語の方を大きくして、日本語の方を、漢字の方をちっちゃくするっていう中文字小文字っていうパターンを選びました。で、これはお片付けの先生として皆さんにお伝えしたいことなんですけど、ラベリングっていうのは見た人が分からなければ意味がないので、例えばこれが子供部屋の収納のラベルだとか、子供しか使わないっていうあのラベルだとしたら、このなんだろうな、配列というかこういうデザインはちょっと不向きかもしれないです。英語が入ってる時点で見づらかったりだとかすると思うので、あくまでも洗剤は私と主人しか見ないものだったりするので、好き勝手に今日は作っているという感じになります。で、今文字がこう分かりますかね、配置がちょっとおかしいのでこれも変えていきます。まず編集を押します。そして、
割り付けというのを選んで、前に揃えるのか真ん中に揃えるのか均等にするのかっていうのがあるんですが、今回は真ん中に揃えるという中揃えというのを選んで文章全体を選びます。そうすると配置が変わったの分かりますかね。下の漢字が真ん中あたりに行きましたよね。でこれでもまだまだ、私は好きなラベルにはなってないので、次はフレームを選びます。でこのフレームの使い方作り方っていうのは今までもう何十回もいろんな方に聞かれたことなので、動画で見ていただきたいんですけど、この1行目と2行目の真ん中に線を作るのはどうやったらいいんですかってよく聞かれるんですね。それを今からやります。まずフレームを選びます。でこれすごい注意点なんですけど、フレームを選ぶときにカーソルは一番上に合わせるんじゃなくて2行目に合わせてください。でフレームを押します。そして85番が線が入るやつなので85番選びます。85番を選びます。そしたらですね、文章全体を選んじゃうと85番って縦線が入ってるやつなのでそれが入っちゃうんですね。そうではなくてこの段落っていうのを選んでください。そうすると縦線が入らないまま真ん中だけに線が入ったの今分かりますかね。でこれでも私はちょっとまだまだ理想のラベルじゃないので、ここから一番上にカーソルを合わせて、編集を選びます。そして飾り字というのを選んで、今普通になってるんですけど今回は強調というのを選んで、一番最初に来ているL っていうのがもっと強調されるように濃くなるようにします。でこの時も文章全体を選んじゃうと全部が強調されちゃうので、この行っていうのを選んでください。そうすると L だけが強調されます。そしてラベルの無駄遣いをしないために今回ボトルに貼るものなので幅が限られてるんですね。なので、編集を押して余白というのを選んで、今普通になってるんですけど普通だと両サイドにちょっと空白ができてラベルが出てくるんですね。そうではなくて、極小というのを選んでやるとわかりますかね、今はサイドが一番短くなってるの分かりますかね。これね、分かるかな。でこれで完成なので出します。そうするとですね、こんなようなラベルができます。で今注目していただきたいのがこの L の隣に黒いポッチの点々があるの分かりますかね。ここに点々って、そこに合わせてカットするとサイドに余白がないラベルができるっていうことになります。すごい可愛いですよね。なんかお手軽にこんな可愛いのが作れるっていうのは私すごい嬉しくて、でですね今洗濯洗剤っていうのができたのをお見せしたんですけど、実は何個か作っても貼ったのがあるので見ていただきたいと思います。すっごい可愛いんですよ。じゃーん、可愛くないですか。すごいじゃーんめっちゃ可愛くないですか。ちょっとこれ全部揃えて今作っていこうかなって思っています。やっぱりですね、こういうなんかテンションが上がるラベルっていうのは片付け促進させてくれますよね。見るたびになんか嬉しくなるし、なんか私はラベリングがしたくて片付けるっていう部分があったりするんですよ。家中をこのガーリーテプラでラベルを作るために頑張るぞみたいなことにも、このねテプラさんは役に立っていたりするので、私の我が家の、片付けを促進してくれるアイテムの一つでもあります。キングジムの皆さんお元気でしょうか。本当に素敵な商品をありがとうございました。
ということで今日の動画は終わりになります。あ、また下で子供が大きな声で歌歌ってるので、それでは失礼いたします。